ごきげんよう、ミオリ様。アリアか。こたびは何をご所望だ。そうですわね。今度はこの江戸で一等綺麗なお皿だよね、アリアさん。カヤ、お前。ふっふっふ、知らないね。いつの間に。いつってそれは。もうカヤ様、またあ、そっか、それじゃよくわからないが、何かとにかく兄ちゃんはそんじょそこらのお皿じゃ、アリアさんはまんねえ。やれやれよ、こうなってはもう。ああ、待っていろ。江戸一の皿、必ず探し出そう。まずは噂集めだ。いい皿が欲しいなら、ごめん。ああ、ちょっと待って。君、その目、その刀。あんた、賭け試合に勝ったお、いやー、しかし、こん、うん、あんた、どうか頼まれ、もののけ、ああ、町の外れでな、頼むよ、もし、おうおう、これ、放っておくわけにもな。あんたの腕、じゃあまたな。水の型で。活目せよ。力を借りる。分かった、我らが刃突き立てる。どうだ、ランサー今行くぜ。待たせたな。疑うなら、いやいや、ありがとうよ。これだけあればライダーの気に入る皿もあるだろう。戻ったぞ、アリア。ならば、どれも素敵なお皿ですけれど、ま、どうかこの胸を強くた、この辺りで出回るような器では。ならば次は。それなら、それなら、あの店の。あの店。嘘、兄ちゃん知らないの。ま、バビロニア。それそれ、
皆が噂していたからな、あそこの若旦那とも。そうなの？実はアリアさん、あのお店でも若旦那さんがこ、うん、ちょっと兄ちゃん顔なじみだって。わかった。やれやれ、猫だろうと若旦那。なんだ雑種ども。分かってくれるか。ほう、我が店の皿にここに飾ってある。おそらくこれは、なるほど、我が皿を欲するか。なんだその顔は。たわけがかだ、だが、そうというと、宮本伊織、俺、無論ただ掘ればいいというもので、見事掘り上げた暁には、魂を込めよう。俺の像を掘れ。上々の出来栄えだ。なんと見事な。こたびのみだ。オンに切る。よく来たな。持っていけ。丁重に扱えよ。持っていけ。丁重に扱えよ。丁重に扱えよ。悪くない。また来るがよい。さて、皿を気に入るとよいが。ほら。ほうほう。とっても、やれやれよ。まあまあ、セイバー、ありがとうございました。では、カヤ様。ん、それは、またライダー、君が何カヤを巻き込むとなれば話は別だ。大丈夫、大丈夫ですよセイバー。それに企むだなんて。やめておけセイバー。まあカヤも分別だが、それでアリアの少年は確かに妙で。それはカヤを。無論です、私も英霊の発…わかった。イオリ様ったら…いえ、何でもあり…はぁ、良いのか。いい。それに、もし彼女がカヤに…だから放っておいて問題ない…アリア、一体な…イオリさん、私ね、
これまで、けれど、どんなに綺麗なか、けれどね、この町で、そうか私は、イオリ様の心が欲しいの。俺の、月のように鋭く、刃のように澄んだ心を。この気配、尋常ではない。セイバーも近くには。この窮地をどう切り抜ける。え？染め上げてしまえたらと、イオリ様は。夜空の真っ白いお月様。月？すまないアリア。見えなくたって構いませんわ。さ、こちらへいらして。これは…イオリ、ようやく戻ってきた。兄ちゃん、早く座って座って。セイバー、それにその器、一体…器も食材も、ここ、ほら、お月さ、雲のかかった柔らか、そんなお月様のを、私、考えましたの。そんな時、おり、これだと気づけば、私はイオリ様。なるほど、君が突然。ええ、ですが、包丁、こう見えても、その、そこで意を決して、またその日からカヤさで、その成果がこれ。もう、イオリ様ったら。どうぞ、遠慮なく召し。キャットさんほど上手ではありませんけ。キャットん？いや、これは貴殿の手料理。さ、それでは早速。え、いや、兄ちゃんってば、何を恥ずかしがってるの。いや、そのだな、料理はだから俺は何もそこ。頑張って、アリアさん。良いではないか。よはい。私、今度は泣いたお顔が見たい。ふむ、悪くない心地だ。ふむ。